今日取り上げるニュースこちらです。今あの有名企業がそんなことやってるのという動きが活発になっています。その理由は企業によって違うんですが、面白い取り組みご紹介していきます。まずはですね、こちらのスニーカーなんですが、平井さんよく見て何かおなじみのロゴ見えませんか？ね、この時間に見ると食べたくなっちゃいますよね。そうですよね。天下一品、天下一品が何、はい、それはスニーカーを作ったっていうことなんですか？はい、そうなんですよ。まずこちら見ていきましょう。創業50周年を記念しまして、スポーツメーカーとのコラボでスニーカーを作っていまして、今日発売だったんですが、数分で完売するほどの人気だったそうなんです。じゃあもう手に入らないってことですね。気になってますね、はい、そこはですね、はい、こちらなんですよ。まだチャンスはあります、はい、というのも、うん、販売元のデサントの公式アプリで16日まで抽選販売の応募を受け付けています。ただ当選倍率はすごいことになりそうです。はい、では他の企業の面白い取り組みも見ていきましょう。箱回転です。セレクトショップのビームスジャパンが名品のすすめとしてあるものを販売して話題となっているんです。古谷さん、平井さん、何だと思います？お洋服のビームス。そうですね、はい、じゃあよっぽど違ったものをやってる、まお魚とか違いますか？それぐらい大きくファッションとか雑貨のイメージですよ ね、 すね。なんか私もお米とかかなってどうですか？うん、お魚お米ときましたけど、はい、残念ながら違うんです。ビームスジャパンが販売したのなんとこちらです。え、何それ？実は木刀なんです。はい、この束の部分にはビームスジャパンのこのようにロゴが入っています。おー、あー、分かりました。はい、ここですよね。で、この木刀というのは松崎木刀製作所という、武道の用具メーカーに納品している小さな工房が作っているんですね。で、一本一本手作業で製造されていまして、武具としての美しさと同時に木の持つ温かみも感じられます。で、カルチャーショップとしてのビームスが日本を見つめて、その価値に光を当てる取り組みの一環だということです。なんかこう日本文化を大切にしたいという思いがこの木刀につながっているんですね。そうなんですよ。詰まっているということなんですよね。1本いくらなんだろう、気になります。ちょっと値段については、はい、ですね、で続いて有名企業の意外な仕事、こちら見ていきましょう。はい、スポーツメーカーの今度ミズノです。スポーツ用の競技用ではなく企業用のユニフォーム事業というのを強化しているんですね。で、昨年度の事業売上高というのが69億円となっていまして、快適な労働環境を求める企業が増加しているということなんです。そうか、企業側はその福利厚生の一環で快適なユニフォームを求めているということですね。そういうことなんです、うん、はい、こちらですね、はい、今度こちらいきますが、芋焼酎で有名な霧島酒造もミズノにユニフォーム作成を依頼しています。で、工場見学向けの PR のほか、会社としての一体感が生まれることが期待されるそうです。で、もちろんスポーツウェア開発のノウハウというのが生きていまして、そこまず動きやすさであったり、すいません、ここじゃなかったな、めくるの、ここから説明しますね、はい、動きやすさを追求した設計であったり、まあ、汗をかいても大丈夫なように匂い対策もされているということ、そして酒造メーカーならではの静電気がアルコールに引火するのを防ぐような、そういう素材というのも使われています。うん、ミズノはスポーツ用品に加えてこの企業ユニフォームも柱になっていったら、もう企業としてはね、盤石ですね、と思いますよね、うん、でも実はそうではないんです。ここでめくりましょう。はい、はい、主力事業のスポーツ用品の売り上げというのは主に中高生の部活動での利用が中心ですから、なるほど、少子化の影響でその頭打ちの状況になっているそうなんですね。で、こうした危機感から企業ユニフォーム事業に力を入れ始めて、毎年3割増のペースで成長しているということなんです。古谷さん、企業には時代に合わせた変化、これいうのは求められますよね。そうですね、まあ、今の時代ですと、まあ、経済環境がもう本当に日進月歩で、変わってきますので、それだけ本業をずっとやってればもちろんそれはそれで素晴らしいんですが、はい、すぐ時代に即応したいろんな応用というのが、ね、必要だなというふうに思いますね。例えばカメラを作っていた会社が一般 の、 その民生機はやめて、医療用のカメラとかを作ると、はい、あるいは、まあ、非常に変わり種ですけど
けど鉄道の会社がおせんべい作ったりですね、うん、そういうことありました。ただそれが今だけの現象なのかというと、昔から企業というのはやっぱり進化していくもので、よく考えれば戦時中にあるいは戦前に戦闘機作ってた会社が戦後自動車作るわけですよね。そういったことも考えますと、時代の変化に伴ってその基礎的な技術をその応用していくというのは、どの時代でもおそらく企業の生き残り戦略としては正しいのかなというふうに思いますですね。なるほど。その企業の努力があって、こう思っても見なかったものが生まれるっていうのは、その消費者としても面白いところもありますよね、はい。では続いての企業、有名企業の面白い取り組み、こちらです。警備会社のアルソックがジビエ事業に参入しています。去年千葉県の茂原市にジビエ工房を開設しました。自治体や猟友会とも連携して罠にかかったイノシシを回収してジビエに加工して飲食店に卸しているそうです、うん、害獣から農作物を警備しているということですね。アルソックだから、はい、はい、そういうことなんです。これ気使わせちゃってすみません。あ、とんでもないです。まさにそういうことなんですよね、はい。で後継者不足で猟友会の高齢化というのが問題になっていまして、自治体からの強い要望があったそうなんです。警備会社の強みは他にもありまして、例えばですね、現金輸送の経路追跡のシステムを利用してジビエがどのような流通経路をたどったかを追跡できたりですとか、感染症の検査などを行って安心安全が飲食店から好評なんだそうです。で今業務用だけなんですが、今後は一般向けの販売も準備しているということです、うん、これジビエの人気も高まっていますし、食の安全を求めるニーズもありますし、見事な戦略ですね。本当ですよね、うん、面白い、はい。でさらにですね、実はこちらも将来的な不安からこのジビエ事業を始めた側面というのもあります。こちらから見ていきますが、まず電子マネーが普及して現金を警護しながら輸送するニーズというのは減少するのではという予測があったんです、うん、でまたオフィスの警備など都心中心の仕事の受注から郊外での仕事の受注を増やしていきたいという課題もこれでクリアしています。さらに処分に苦慮していた害虫をジビエとして活用することで企業の社会貢献にもなっているということなんですね。お見事ですね。素晴らしいと思います、うん、これからも意外なお仕事注目していきたいなと思います。以上なるほどでした。